いけない。でもいい。スタックしてる。パパどうした？すいません。何？ちょっと言わないといけないことが。なんでしょう？じゃあ回転寿司じゃん。回転寿司。自分たちが回る回転寿司だね。じゃあ食べる人は一番端に寄ってください。今日は24時間オフィスチェアです、もうね早速座ってもらってるんですけど、意外とオフィスチェア自由なのよ。ほら見て見て見て、ほら見て見て見て、ほら見て見て見て、うん、すごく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 、おーすごい回転してる回転してる、いいよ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 、自由じゃん。これだったら24時間いけんじゃねえのみたいな。私がママママママパパに、あ、電車の後ろ。私の後ろ来て。だって。いけそうじゃない？これ。わあ、ちょっとちょっとちょっと、言えない、ちょっとちょっと、言えない。だけ聞けないで。このオフィスチェアから離れた人は、その時点でアウトです。優勝者には賞金50ドルです。いやいやいや、少なくないよ。100ドルじゃない。いやいやいや、50ドルだよ。あれだもん、24時間達成しなくても最後の一人になればいいから。あー、そういうことか。うん、誰がまず、OK。 あれパパどうした？いや、なんで今顔を歪めたよ。今顔を歪めたよ。いや、なんでもなんか伝えたいことがある？ないよ。受け寄せだったら。今もう夕方なんで夜ご飯の時間なんですよね。で、夜ご飯を食べたいんですけど、めっちゃ楽しそうじゃん。本日の夜ご飯、手巻き寿司です。もういいよ。ママはね、用意はしたんですけど、冷蔵庫の中とキッチンカウンターの上に置いてあるので、ここにみんなで準備をしてもらって食べてもらうと。まずここテーブルクロス引くところから始めないといけないですね、パパ。じゃあそっちの端っこに行って。ちゃんちゃんこっちの端っこ。ちゃんちゃんと動けよ。ちゃんちゃんと動けよ。パパの。ちゃんちゃん。成功取ってくれよ。成功取ってくれよ。いいぞ。肩が、うん、つったつった。年だ年。まあまあいいじゃん。あ、いいじゃんいいじゃんいいじゃん。そしたらお皿でしょ、お箸でしょ、水でしょ。で、冷蔵庫の中に野菜と刺身と入ってて。冷蔵庫開けて。お皿って何のお皿？手開けるね。多分ね、力は踏ん張れないでしょ。貸してやってできる。おお、すごい勢いでいった。これ？うん。これ野菜。一緒に立っていい？ダメだよ。ここでパパちょっと待って。お、セイガお刺身を。立ったら椅子の上に。椅子の上に立つのありっすか？あり。わかった。じゃあ足のどこかがついてたらいいってことにする。あ、顔が立つ。あ、お皿を取りに来ました、ね、okay. あとツナがそこにあるのと、うなぎが上にある。あとお箸と水と手を箸。すごいじゃん、みんな余裕じゃん。これ24時間いけるでしょ。
可愛いぐらいいらないよ。でそこご飯とお肉と海苔、ここでカホちゃんがお水を汲んで手にパスすると。じゃあここ3人で。よし。おお、お寿司結構すぐにありつけそうじゃない？じゃあちょっとさ、ママさ、うなぎの準備だけしてくるから、その間ちょっと3人でここ見張りカメラ置いとくからね。ドイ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 。これあんなやられた。このままゲームルームに行ったらゲームもできちゃうわけでしょ。そういうこと。タブレットと。なんでせいこれ靴下が落ちてんだよ。いけない。スティブイ。スタックしてる。入れないんだよこれ。実はこの椅子じゃ。どこにあるのタブレット。あれ？そもそもここにないじゃん。え？あ、あった。取ったーうっせー。どうじゃそこに行けない。え、それは確かにちょっと疑問だな。階段は無理だぞ。母さん何やってんの？友達のクリーム読んでる。パパの携帯でね。そう。あれ醤油とかが出てないか。はい、醤油出てねえぞ。最初も動け。おい動けよ。全然動く気配ないじゃん。どこ醤油？醤油とわさび。マヨもいる？マヨネーズもいるよそりゃ。醤油ここで。背が見えなくなっちゃった。せげつした。せげつした。誰？冷蔵庫からマヨ。おおやった。ナイス。ナイス。ナイス。はい、おんたらおらした。おんたらおらした。力踏ん張りすぎて。さあ、準備できましたよ。考えてたのは、海苔、ご飯、野菜、おかず、醤油と置いて、こうぐるぐる回りながら食べたらどうかなと思ってたの。なるほど。みんな一人ずつ座っちゃう？でも取れなくない？そうすると端とか取れない。並べた方がいい。何それ。何それ。ママにはわかんない。じゃあママも手伝ってあげるよ。ここは海苔でしょ。私手伝わない。私手伝わない。私手伝わない。もう疲れた。僕もダメダメ。参加してください。ご飯海苔食べていい？ダメダメ。海苔、ご飯、野菜でしょ。うわ、今日パパとカホは白だ。大丈夫？私だってそういう使わない。そっか、そっか。ちょっと不安だね。そういう使う。パパ着替えてきたら今。着替えてきたら今。着替えておいでよ。シェちゃん脱げばいいじゃん。いや、脱いでよ。ちょっと下着みたいな。どうすんの。ダメダメダメ。パパ何やってんの。あ、せーのこの赤いやつがあるよ。これ借りたらいいじゃん。これ着ていいの。うん、うん、ありがとう。やばいよ。やばいよ。ありがとう。僕の洋服着るなんて。せいがここにポンポンって置いてっからだろうがよ。パパどうした？大丈夫？いや、ちょっと大丈夫です。
まあいいや、後ろで汚しちゃってもいいや、もう食べよう、はい、ご飯行こう。パパどうした？すいません。何？ちょっと言わないといけないことが。何でしょう？お尻が痛くて。お尻が痛くて。もう無理です。え、何？座り、長く座り続けて無理だろう。実はちょっと今パパに字なんだよね。字なんだよね。字が今日ね、多分ね、スタートから元気なかったと思うんだけど。皆さんこんにちは。最高だよ。カエルです。お疲れです。誰がまずなんか伝えたいことがある？ないよ。受けのせいだと。やるって聞いたら、やれるって言ったからやったけど、やっぱ無理。ちょっとね、もうね、燃えてる。お尻が。じゃあパパ立ちます。大丈夫？パパ、大丈夫？大丈夫？あ、マジ無理だわ。もう無理、座ってられないから。お尻ついてられないもん。カホセ、じゃあご飯食べよう。あー、パパ大丈夫？いやきつかった。マジきつかったわ。どれが一番やばかった？もうね、最初の方の動いてる時点で痛いわけよ。ゴリラ、ゴリラ、ゴリラ。全然話聞いてない。ウニだ。なんでよりによってこの企画なの？シャモジ、そこスプーンあるよ、スプーン。そうだよ。シャモジのパワー取ってきたけど、もうね、めっちゃ快適だから。押してだって。押した。うわー。おお。カボめっちゃ楽しそう。飲み物。せーのがさん、はい。いただきます。回らないとどんどん。え？こう流れていくんだよ。ご飯取りに行かないといけないの。そう。やだー。そう。うん、どっち行けばいいの？お尻が邪魔なんだって。で、横に流れてる。ねえ、大丈夫？大丈夫？見て。めっちゃうさぎ乗せた。お母ちゃん。そしたらせいがご飯乗せて。いいな、パパ。パパ歩けるからいいなって。リタイアしてもいいんだ。 Maybe I might just retire for a car. Maybe I might just retire for a car. Maybe. それでおしまいにすんの？もしかして。いただきます。うまそう。やば。どうすか？なんか左。いやー、何言ってる。おいおい、贅沢だな。いいよ。おーいえー。お、いいね。ウニキューですね。これは豪華だ。どう、最後ですよ。お、カホが回ってきますよ。せい、横に避けてあげて。パワーも詰まってるよ。ビビビビビビ。いや、俺食べたいのよ。マイクタイプ。幸せですか？ナンプ！ちょっと動いてぜ。パパ、パパ、セイのこと押して。セイはもうウニに夢中だから。食べるの始めお願いします。今度は母ちゃんお肉いきますね。
私はサーモンツナマヨ。サーモンツナマヨ。サーモンがもったいない。ティッシュ、ティッシュ。本当だったら自分でコロコロ取りに行かなきゃいけないんだよ。うん、まうまい。これ回転寿司じゃん。回転寿司、自分たちが回る回転寿司だね。もうビッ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 動きます。ガザン動きます。ビッビッアーマシン。ネクスト。うまっ。トロいくよ、せ。おいしいの分かってんだよね、せ。ちょっと大人になってきた。パパの回転が早い。ダメー、ダメー、ダメって言われた。ちゃんと頼んでください。はい、せいさん、食べる人は一番端に寄ってください。はい。ビッビッ詰まってますよ。動いた。顔が動きました。パパ、黙って。順番だから、ここに来てます。なんでよ。いや、出そいで。ちょっとワインもいただいてます。パパ、お尻冷えてるのにワイン飲んでいいの？いや、アルコールで痛みが和らぐ。でも、血行が良くなってもっと血が出るじゃん。でも、今は楽。正しく。ちょっと待って。どうなったらあんなんのよ。いいな。あの、くるくるするために足を使わなきゃいけない。疲れた。はい、母さん、詰まってますよ。みん。詰まってますよ。詰まってますよ。母さん。動じないです。どうせ痛いやつするかも。痛いやつするかも。あ、マジで。もう立ちたい。手が回ってきましたよ。はい、母さん、詰めてください。ごめん、まだ前が詰まってる。最後にする。カッチ最後。うん。カフどれ行くの？最後の巻きをうなぎじゃないもので終わらせたくない。ここだ、うなぎってことね。カフ。うん。正が。ウニを巻いて横に行きました。行かない。行かない。おい、ちょっと止めてくれよ。行かない。どれ？魚取りたいの。行かない。カフはあれでしょ。立ってるから別に顔を。カフ正が。気持ち弱。パパはあとは茶碗ご飯と刺身で食べたい。オッケー。せいは？もうせいがもう立ちたがってる。あ、立ちたがってんの？どういうこと？トイレ？え、トイレ？なんで？一回だけ。あ。あ、ちょっとトイレ来てる。やんでべやろか。お腹が来てた。ということで本日の勝利は、美味しいうなぎを食べてるカホー。じゃあ、カホちゃんに50ドルあげます。カホちゃん、お願いします。じゃあ、みんなにお別れしますよ。せーの。せー、あなた負けよ。知ってるよ。さっきから立ちたいって言ってたのはトイレだったの。